今しきミューレアスの生まれ変わりめ、こそこそと何を嗅ぎ回っている。邪魔をする。私は自らの過ちを正しにした。覚悟するがいい。お前たちがどうあがこうがもう遅い。レタ無名。父上、しっかりしてください。シズナ、立派になったな。陛下、その声はサイラスか。はい、陛下。よもやあのサルベインが裏切り者だとは。奴の目的は白い騎士であろう。父上、あの騎士は一体何なのですか。俺が恐ろしき兵器であることはお前も知っておるであろう。はい。17年前、私とサルベインはドグマホールから発掘されたあの白い騎士を調べて、私はただの異物だと思っていた。しかし調べるにつれ恐ろしき事実を知ったのだ。一緒に発見された赤ん坊と騎士の間には魂の契約がなされていた。そこで私はミディアスという男に子供たちを託し、城の地下深くに騎士を封印したのだ。サルベインはそのことに反対し、騎士の力を国のために使うよう進言をしてきおった。私はそれを許すことはできなかった。あの騎士の中に邪悪な思念を感じたんだ。邪悪な思念。私はミディアスにドグマホールから発見された子供たちを信頼のできる者たちに預けるように頼んだ。騎士の力を悪用されないためにな。そうだったのですね。
陛下をお守りすることができず申し訳ありません。これも運命である。気にするでない。父上、サイラス、我が息子よ、お前にこれを託す。これはワランドール王国に代々伝わる賢者の証だ。息子よ、シズナと共に栗を頼んだぞ。確かに受けたまわりました。3つの証が揃うか。次期ミューレアスも真に目覚めるであろう。こうでなくてはな。マドラス様、今しばらくお待ちください。久しぶりだな、諸君。どうだ、君たちに提案がある。おとなしく我が軍門に下る気はないのか。誰があんたなんか従うものですか。我々は元をたどれば、イシュレニアの皇帝マドラス様のために残された力なのだ。そうであろう、兄弟よ。グリードの領主シーザーだ。では仕方ないな。君たちに格の違いを教えてやろう。イニシエの天空に輝き万物を滑る太陽の王アドルメアよ、我に力を。変身。シズナ様、シズナ様、シズナ様。意識が戻らない。どういうことだ。心配ありません。ミュ、シズナ様は回帰の書の中でやるべきことが残っているのでしょう。
シズナ。大きくなりましたね。母上。シズナ、あなたがアスバーンの女王ミューリアスの生まれ変わりだと気がついたとき、あなたの命を守るために私は封印をかけました。その存在が知れたら、あなたは多くの者たちに命を狙われたでしょう。でもそれももう必要がないようですね。あなたは立派に成長しました。母上、あなたにはこれから大きな試練と決断を迫られる時が来るでしょう。マドラスとの因縁をあなたの手で終焉へと導かねばなりません。でも大丈夫、あなたならきっとできるわ。シズナ様。レナード、クレイドール平原にグラーゼルが現れたそうだ。今ユーリたちが戦っている。そうか、シズナ様を頼む。レナード、待ってください。シズナ様、無理をなさっては。私は大丈夫。すべて思い出しました。私の中に眠るアスバーンの女王ミューリアスの記憶を。私たちは古きドグマの時代から続くこの戦いに決着をつけねばなりません。レナード。はい。あなたにこれを授けます。これは聖王ファルシオスの剣。1万年前にマドラスの騎士であった太陽王を倒した剣です。その剣であれば太陽王を倒すことができるでしょう。おお。約束してください。太陽王を倒す、それを最後の騎士への変身としてください。わかりました。なんてやつだ。レナード、お前平気なのか。ああ、待たせたな。ほう、やっと出てきたか、レナード。グラーゼル。顔色が良くないようだな。そのような状態で私に挑もうというのか、愚かな。それはどうかな。変身！
行くぞ、グラーゼル。その剣、まさか我が鎧を貫けるとは。おやめください。カール、貴様死んだはずでは。まだわからぬのですか、騙されているということに。弱いことだな。死に損ないが何をほざく。セティニー様、このような名で私を呼ぶな。私はイシュメリアの皇帝ブラーゼンだ。不愉快だ。レナード、レッドホーン島にて待つ。そこで最後の決着をつけようではないか。シャブール、引くぞ。はっ。カール、うん、生きていたんだな。お前は誰だ。おい、俺だ、シーザーだ。まさかお前記憶をなくしたのか。くっ。覚えてるよ、おせっかいなバカ息子だろ。なっ。お前、すまない、お前の必死な姿がおかしくてな。私は確かにあの時死んだ。だが深い闇をさまよう私に声が聞こえたんだ。声？あ、その声は私にこう言った。お主のなすべきことはまだ終わっておらんと。目を覚ましたとき、私はユグラ様のもとにいた。私はレダムの目を逃れるため仮面をかぶり、フォーリアのスカーダイン将軍として気を伺っていたのさ。うん、なるほどな。あとは知っての通りだ。あの時私は間違っていた。しかしもう間違えない。だったらユグラ様に感謝しないとな。おかげでまたお前と出会えた。シーザー、言ったろ、お前はずっと仲間だってな。そうだな。よくぞ太陽王を退けてくれました。皆の健闘に感謝します。報告によればイシュレニアの軍勢は奴らの本拠地であるレッドホーン島まで撤退をしたようだ。グラーゼル、彼がこのまま引き下がるとは思えません。言葉通りレッドホーン島で全ての決着をつけるべく待ち構えていることでしょう。レッドホーン島は難攻不落の城塞だ。簡単に落とせる代物ではないぞ。それでも私たちは行かねばなりません。一万年にも及ぶこの戦いに終止符を打つために、バランドール軍の総力をもってレッドホーン島へ進軍を開始します。シズナ様、我がフォーリアも協力いたします。
私は急ぎ国に戻り、戦の準備をしてまいります。ありがとう、ミュー太后。私たちが手を取り合うことが、このような形で実現するのは、残念でなりませんね。いいえ、これも定めなのでしょう。亡きおじい様たちの願い、私たちが叶えましょう。この戦いに、ユグラ様の加護があらんこと。エルドア、今しばらく力を貸していただけますか？はい。レナードはグラーゼルとの決着をつけようとしています。しかしこれ以上騎士に変身させるわけにはいきません。あいつのことだ。このまま城でおとなしくしているわけはねえだろうな。シズナ様、レナードをお願いします。シズナ様のそばであればきっと無理はしないと思います。確かにそれがいいかもしれないな。わかりました。私たちは直ちにレッドホーン島に向かいます。あなた方は準備ができ次第、シャグーナで後を追ってください。